よし。胸くそ悪い立ち上がりだ。ジジイに説教されて始まるなんて。全く胸くそが悪い。ちょっと喉渇いたのに、飲むもんがないというね。ガスする可能性があるわ。録画中に。でドゥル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 ドゥ特に罪のないカエルを、特にね、罪のないカエルを踏んづけていく。何かしたわけではない。まあミッキーは生物の王だからな、全ての頂点に君臨してる。バルダー様、おい、明確な悪意よ。なんだ下のやつ、下のやつ、こいつはなんだ。殺す基本的にミッキー全員に攻撃。おいおいおい、持ってたら泳げねえんだけど。先言えよ。基本的にミッキー全ての生物に嫌われてる。全てに命を狙われてる。いいのにアップテン、落ち込まなかった。あ、こいつはこれを守ってたのか。そしてそれはミッキーだ。おい、明確な悪意を持って蜂が。おい世の中な、この山のあらゆる生物が僕の友達だっていうのは分かるけどさ、この山のあらゆる生物がお前敵じゃねえかよ。どうなってんだよ。特にあの蜂、明確な悪意を持って接してくる。やばい、失速する。この失速を置いて、そう、こいつすげえ共犯点を持ってるな。まあそれは嫌われるのも無理ねえか。こんな特に何の罪もない跳ねてるだけのカエルをここまで足蹴にすると。さらにこいつの宝物であるニアップを強奪していくの。ニアップいらねえんだよな、別に。いらねえよな、だって。だってコンティニューション金減らねえしさ、その面から始まるしさ。いらなくね？おい、この世の全てが敵じゃねえか、お前。お前の。いい加減にさらせ貴様ら、この世の戦争だ、お前らとは。お？この下に何かあるかもしれない。いや、ねえか。さすがにこの下に何かあったら俺はもうさすがにそれは見つけることはできない。何かしらヒントがあるはずだからな。悪質なゲームでなければ。まあ悪質なゲームだけど、そこはとても悪質なゲームだな。まあ最善尽くす。俺は最善を尽くす。なんだ、不穏な BGM が流れてきた生物としてのランクが違いすぎるぞこいつ。これあれか、顔に当てないか、赤いやつか。こんなやつに絡まれたのもおしまいだろうが。どうしようもねえよ。何をミッキーお前がそうまでさせるんだ。こんな化け物相手に。本当の化け物だぞ、こいつは。お前がどうにかなるような相手じゃないぞ。うわ、化け物に無敵時間だ。結構むずいな、これ。うりゃ、お、あの尻尾を使える。あの尻尾、なるほどね。あの尻尾を当たれば真のダメージが与えられると。うい、尻尾が消えそう。裏側から。まあでも別にこれでもダメージいってるよな。くそ、もうちょい強くなげる。よし、踏め。あ、別に踏んでもいいんかい。なんだよ、踏んでもよし、投げてもよしってわけか。なんかよくわかんねえよな。なんかダメージの強弱はさ、だって前のやつはさ、なんだろこいつは、すべてを失ったことで真の力を発揮しやがった。すべてを失い、尻尾すべてを失い、しかしその代わりに得たこいつは身軽さ、真の身軽さ、真の強さ。おい、すべてを失ったことで言ってこいつは真のパワーを発揮するに至ったぞ。やめろ、すべてを失ったこいつが一番怖いんだ。やけになってるこいつは、やけを起こしやがって。やめろ、何回殴りゃいいんだこいつら。耐久力が、おい、やったかった。全てを失いやがって。もう魂も消えたぞ今。見たろ、焦点した。完全に死んだからな。
ミッキーでは人が死ぬ描写もあります。 R15 指定、天空の木クリア。普通に俺は天空の木を制した。でどんどん下に降りてくるんだろ、天空の木から。てかお前天空の木に住んでんだろ。いいとこ住んでんな、ミッキー。家賃高いだろ、天空の木50万ぐらいしそう。ここから先は油断できないぞ。皇帝の魔法に対抗してよくここまで頑張ったのを感心じゃ。お前割と全面的にバックアップしてくれた。魔法使いのおじいさん、どうしてここに。お前にこの魔法のターバンをやろうと思ってな。でもありがとう。でもどうやって使うの。この魔法のターバンを身につければお前は魔法の力を手に入れることができる。それに水の中にも長い間潜っていられるようになる。注意してうまく使うのじゃ。なんでターバンで水に潜れるんだ。魔法のカエルスーツとかの、うわアラディンのこれはターバンだな。これはすげえ。お、これなんだ。うわ、破壊ビームってわけか。お前やってやるぜ。しょぼいなこれ。所さんの守るも攻めるもも武器と一緒じゃねえか、この軌道が。やばい。あ、でもいいのか。あんなもんだよな。でもため、なるほどね。ためると、なんだこれ、イガグリが。イガグリまでもがミッキーの敵となっている。なるほどね。全部食べるといけると。そういうわけか。あ、モテねえ。あ、なるほどね。モテはしねえってわけか。ケチくせえな。いいじゃねえか、別にモテても。あれなんだ、あれ引っ張るとこなくね。あ、そうかな。魔法当てるところ、あれに魔法当てるところか。魔法当ててる暇ねえんだよこれ。全ての敵はなぜミッキーの敵だからね。あ、いけた。全ての生物はミッキーの敵と化している。この森に嫌われてるからね、ミッキー基本的に。明日もいけるな。気が、え、あ、これいけるんだ。こっちの方がよくねえか。だってあんないちいち魔法使ってたらもう全部なくなっちゃうじゃん。全てがなくなっちゃうよ。うわ、なんとかいけらず。よし、いった。うぅ、あれなんかあったぞ。これなんだあれ。敵の数いい加減にしろ。素彫りの中の全てがミッキーの敵じゃねえかよ。どんだけ嫌われてんだお前。まあそれもそのはず。こいつは特に罪のないカエルを踏み台にしたりやりたい放題だからな。お、あれだ、ちょっとね。あ、これか、なるほどね。全てが敵ってわけがいいだろう。てめえら戦争だ。俺はもうデビルマンだ。デビルマン対人間の構図に似てるぞこれは。てめえら人間そこまでするんだったら俺はもう。あぶねえ、無敵時間。おお、俺の感度、俺の感度やべえぞと。感度、どこを触られてもな、声が出てくる俺だけは。5個やべえなってことは本当に冗談抜け20個ぐらいになるかもしれない。だってこのペースでもうすでにあれだよ、5個だよ。対して、お、いけた。ダッシュジャンプでいけるのか。これ何、もうあれ回復してる。もう多分回復してるだろう。おそらく回復してるでしょう。あ、こいつあれか。なるほどね。こいつらあれ倒すということか。これで。でも倒す必要ねえだろ、これ。え？いいや、もう。でも、こいつ水の中に行けるっつったらそういや。おれ。あ、こういうことか。なるほどね。どういうことかと思ってた。なんでアラジンが水の中に行けるの。てか何これ。上の見てくれ。なんだこれは。なんで目はお前人のものなんだよ。おい、なぜだ、実体化しろ。危険すぎる、ここは。相手にしない方がいいっていう。水の中なんもねえのかよ。上が怪しいぜ。完璧な怪しさが起こってる。ちょっと上来てえな、これ。どうやって行くんだ、上。お前じゃダメだ。アラジン弱不足だ。おい、危険すぎる、この森は。すべてがミッキーの敵じゃないか。ほれ、かかってこいや。おい、なんだ、お前。ためやがる。まあ、いいや、別に。俺、上どうやって行くんだ。こいつ踏みつけるのか、として。どうやっていくんだこれ。あ、こいつを踏みつけていけばいいのか。なるほどね。あの空手部のサンドバッグを。ちょっと待って、そうじゃねえ。うれや、できた。このままジャンプできるか。ん、つまり、なんだ、普通にいけんじゃねえか。普通にいけるんだったらそう言えや。なんだ、上からやが。てかこれを逆に取りたいぞ俺は。
よし、気をつけろ、絶対下から来るぞ。しかしこの下にも何かあるかもしれない。そう思うと俺はいつも立ってもいられない。よし、あれを俺は見逃さないぜ。よっしゃ、なんだ上から矢を打ち込んできやがる。よし、やり過ごした空手部のサンドバッグを。貴様許さん、これ無敵時間あんのねえか。殺した。あ、これもぜってか、貯めないでもよくねえか。貯めるとなんか半分くらい使うね、これ消費品。なあ、やってみるぞ、ちょっと。お、来いや、敵。お前か。しゅ、ほら。あ、でもそんなでもねえな。そんなもなかったわ。お、なんだお前は。殺したはず、確かに。でもなんかいまいちその強いと思えないんだよな。っていうのはやっぱね、物が持てねえっていうの痛えよな。だってこのミッキーはさ、ノーマルミッキーあれだよ。至る所にある、あの、撒き散らしパワーを使えるわけじゃない。危ねえ。それと、それを失ってるからなんかそんな強いとは、あまり思えないんだよな。なんか利点はあるのか？これあれか。ドゥドゥドゥルドゥドゥ。意外と至る所にあるな、こいつの補充。上にも撃て、上に撃てるか、これ。上に撃てないのかよ。上に撃て。お前は魔法使いなの。端くれなら。至る所にあるな、これ。至る所にあるぜ。謎のドア発見。マジで至る所にあるか。撃ち放題じゃないか。もっと撃っていいのか。でも俺が撃ち始めた途端出なくなるとかねえよね。いいのこれは。見たいわ。関係ない俺は。コンティニューすることで気は最大まで増え、さらに魔法も回復してんじゃない。回復するだろ魔法も。全ては回復する。さらに金も元通り。金も減ることはないからな。これ待てよ、でもコンティニューの回数に限りがあるとこじゃねえよな、さすがに。そんな素振りはないよな。クレジットとかねえよな。大丈夫か。俺が昔いたパロディースという世界ではクレジットは減っていたからな。異世界の話をしてしまった。俺はあらゆる時空を旅する能力を持っている。いいよ、取らなくても。割と打ち放題だということが判明したからな。90分打ち放題だということが判明した。うえ、手慣れてきたぜ。早打ち。うえ、こなれたものよ。ちょっと着替えておこう。あれ、これひょっとして下降りれる？ていうか下にあったよな、さっき階段。あれ、上、俺上登ってきたよな、基本的に。なんだお前、外出ようときて。待て、ちょっと待て。先に上をか、あ、まあこれは店だろうな。その風貌が、何か売ってる！これなんだ？上のやつ何これ二分の一って。あ、魔法二分の一だ。あ、でも買えねえじゃないか、これ。え、これどっち買えばいいの？これランプはまあ魔法全開だよな。これは多分ハードのはず。え、でもまあどっちにしたらハードしか買えねえわな。え、どうする？え、これまた来る？また置いてますか？こいつは俺の方を見るばかりと答えたけど、まあでもこれしか取れねえわな。やったぜ！てかなんだこれ、10でさ、え、10で最後なの？限界なの？2面でもうすでに6まで来てんだけど。どんな進化のスピードだよ、俺。ものすごいスピードで進化してる。え、あれどっち取った方が良かったの？二択ってことはねえよな、まさか。急ごう。いや別に大丈夫だろ。これの二分の一は惜しいぞ。まあでもハートの方が強いか、どっちかっていうと。だってこれはずっと使うかどうかわかんないけどさ、装備はまだあるだろう。なんだこいつ。全裸になった。これがあるとボス戦は、うわ、これがあると、はいよ。これがあるとまあボス戦は楽になるな。あいつ、
この前のやつはさ、思えばなんか踏んで当てないといけないやつ、ああいうなんかやつらに対して得だわ。まあ、じゃあこれボス戦取っておいた方がいいな、多分。実生活ではそんなに使わねえだろ、この能力。実生活では逆にこの能力が問題を起こす引き金となる可能性がある。犯罪の引き金となる、これが。なんでこいつは。この世の全ての恨みを、この世の全ての恨みをこう込めてコンボを振り下ろしている。こやつにはかからない方がいい。マジでかからない方がいいぞ、こいつらに。怒りの量が違う、こいつら。世の中に抱えてる不満の量が。おどろおどろしいな、こう。早く抜けてよ、この子が。どうなっとんだ、こいつら。怒りのパワー。いや振りかぶってるだけで、うわっ!1 分1秒垂れてもいてはいけない、ここに。空手部のサンドバッグ。こいつ何だよ。空手部のサンドバッグでいいの、こいつは。その存在は。否定しねえけど、こいつ。否定しねえってことはそれでいいんだな。ほら。おう。無表情で落ちていった。何の感情もなく。感情死んでんな、こいつ。もういいだろ、別に。てか、なんかね、これ、押しパーとね、溜めちゃうんだよな。だから、いちいち戻しときたい、俺。リーダー種の癖があるからな。おい、降りてこいや。あれ?降りてこない。葉っぱ枯渇してしまった。おい、葉っぱ出てこい。なんで葉っぱ出てこないんだよ。え、マジ出てこないんだけど、なんで?そんなバカな。にょーん。あ?え、なんで出てこないのこれ。え、なんで?意味がわかんない。え、ダメでしょ、これ言っちゃう。言っちゃダメだよね。別としてお前の存在で、お前の存在がネックになってんじゃねえのか。あ、わかった。これ、魔法、え、魔法のキャラクターで落ちてこないんだよ、として。え、なんだよ。なんだよ。え、これ言っていいの?言っていいんだな、じゃあ。行くぞ、じゃあ。行くしかねえだろ、もう出てこないんだったら。うりゃあ、いいんだ、別に。でも、じゃあなんで葉っぱ降りてきたの?あ、まあ一応葉っぱに乗ることによって、俺、落ちていいんだよ、ということ。ボスシューしかしねえな、ここ。絶対後ろの雲が出てくるから。まあいいや、食べてまとう。ちょっと魔法の量が足りないんじゃないの?お前、右から出てこい、ね。上から出てこいよ、そこは。あ、こいつ顔こっち向いてると、顔こっち向いてるときじゃないとダメだわ。なるほどね。そっちの方に言ってくると。行ってこい、早く。なんで上に言ってくるの?もうこっち向けよ。こっち向かれ、攻撃的に俺は歩いた。なんでお前。意外とスピード速いな、こいつ。でもこれさ、顔が上に来た時踏めるんじゃないか?おい、すぐ走ってくるだろ、お前。知ってる、知ってる。やめて!まあいい。死ねば全て回復するからな、このゲーム。死ねば全てがリセットされるんだ。それがミッキーのマジカルアドベンチャー。死ねばいい。何があっても死ね、あ、こんなんいけんだ。何があっても死ねばいいのさ、俺たちは。死ねば全ては解決する。コンティニュー、今ミッキーのマジカルアドベンチャー世界では、コンティニューを すればいいやと考える若者が急増している。あの、右側来るんだって、そういう。社会問題となっている。コンティニューの存在で、真面目に生きようとしない若者急増中。こっち向けや、バカ野郎。おい、これずっとして全然強くないんじゃないのか。一面の最初の中ボスが一番強かったじゃないか。何だったんだあいつ。今思えばあいつの強さ、とてつもない強さだったぞ。あいつは、あいつの強さは常軌を逸していた。人のものではなかった、あいつは。あ、来いや。こいつダメージ食らうと赤くなりやがる。俺が前にいた世界と、前に旅をしていた世界と同じ特性を持っている。俺は数々の世界を旅する能力を持っているから。射程短いな。端から端まで飛ばせよ、そこ。むちゃくちゃ弱えな、しかも死んだ。死の描写があった。確実に死んだぞ。
めちゃくちゃ進んでんじゃんけよ。今までの停滞は何だったんだ。躍進の時を迎えている俺は。魔法の森クリア。ドゥルドゥッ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 。てかこれ面数わかるな。あと1234、4つなの。マジで。え、ハート俺も4つも手に入れたんだけど、1面と2面で。いいのこれで。ハートってこんな手に入るもんなの。まあいいか。もしくは3段目まであるとかな、ハートが。2段目じゃなくて。どうする、ここら辺にしよっか。あ、でもまあ先進んじゃったミッキーが勝手に。なんだ、ヒヒヒ、炎の地底にご招待いたしましょう。誰だってね、さっきのやつか。さっきのやつの悪霊が俺を。うわ、やめるよ、ね、やめるやめる、ごめん。次こっからな。ここから始まるわ。